はい、全国800万人のシューティングゲームファンの皆様こんばんは。秋のシューティング祭り2017第5戦目だったかな、本日はミスターヘリ VS 富山雄一となっておりますけど、じゃあここで素敵なゲストをお二方紹介したいと思います。まず一人目、石田正彦さん、パチパチ元アイレム。はい、どうも。ミスターヘリの、サウンドを作りました。やーべー、石田と言います。まさにミスターヘリ、ミスターミスターヘリ石田さん、じゃあ今日は昔話とかよろしくお願いします、はい、そしてもう一方、元アイレム浜田さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。浜田さん、作ったゲーム教えてもらっていいですか。はい、魔法系みたいガンホーキー、ガンホーキー、はい、あと野球格闘リーグマン、リーグマン、あとボカロ会社に移りまして、はい、メタルスラックシリーズのプログラムを務めております。やばくないですか、すごくないですか、メタルスラック作った人。ありがとうございます。本日はありがとうございます。まあ、アイレムと関係浅はか、ない、近い、まあ、メタルスラックシリーズを作っていらっしゃるということでね、リーグマン基盤持ってます。ありがとうございます本当にありがとうございます。じゃあ富山さん、一言今日のプレイの方針を。ランクが怖いんで、パワーアップを抑えてこうクリア重視でいきたいと思います。よろしくお願いします。もう今日ワンコインクリアということでね、じゃあ富山さん行ってこいということでね。いや、富山さんもすごい人なんですけどね。もちろん早急クレーン隊とか魔法大作戦とかね、虫歩いさん作った人なんですけど、はい、もちろんです。まあここはちょっとアイレムのゲームということで、じゃあ富山雄一 VS ミスターヘリ始めろ。始まりましたね。いやー、これは石田さん、これ作った時何歳ぐらいだったんでしたっけ。今から30年前ですから。30年前、25ですね。じゃあもう若さあふれるいやいや、でも今でもお若いですけど、パッと見でも、もう 若さのゆえの、ゲームということで、思い出のゲームとなっております。誰の言うことも聞かずに好き放題に作りましたね。なるほどなるほど誰の言う、まあ若いですからね、はい、まあ、クリエイターの若い時の話は非常に面白いので、はい、そうですねまあ一応このゲーム、パワーアップをこう抑えることによって敵のランクを、まあ抑えつつ進んでいくと。買い物するゲームなのに買い物しません。ちょっとは一段階ということで、まあ、ボムはマックスまで上げるっぽいですけどね、まあ、そんな形で進んでいくという感じになります。アップ方向、レバープラス2ボタンかな、まあ、今回は連射装置がついているということで、まあね、これ当時アイレムさんって、いやもうほら岩田さん、あ、石田さんだけでもう R タイプ2だとか、もうドラゴンブリードだとか四川省とか、はい、いろんなゲームの作曲なさったじゃないですか、はい、半年に1本どころじゃないですよね。そうですね、ペースとしたら2ヶ月に1つ2ヶ月に完成する感じですね。マジですか、2ヶ月間しか開発期間のない中で。まあ逆に言えば、ある程度もうできたものを相手にしかしないんで、プロジェクトが始まって同時に始まるっていうのはないんで、2ヶ月でも十分です。ああ、なるほどね。当時の開発ペースが少しここで分かるようになってくると。どうだったんですか、皆さん、大阪のアイレムに勤めてたじゃないですか。どんな雰囲気なんですか。割と和気あいあいでしたけど、はい、そんな中割と結構クオリティの高いことを当時からしてましたね。そうですか。なるほどね。いやもう当時のもうゲームはもう全盛期というか、出せばもう売れるまでは言わないですけれども、まあ今よりこうすごく活気のある時代だったということで、まあその開発現場がね、まあ、どんな感じになったのか非常に気になるところではございますけれども、やっぱ最初は R タイプのあるシューティングで、はいはい、非常に名を張ったんで、はい、それを2年ぐらいやってイメージファイト R タイプ2の翌年ぐらいから他のジャンルも攻めようよ。あ、なるほど。シューティングもやるけどアクションもやってパズルもやってっていう風なのが増えてきたみたいな。なるほどね。その頃でしたね。なるほどなるほど。いやでもびっくりしましたよ。浜田さんは、まあ、2年後輩なんですね。そうですね。なるほどです。ちょうど入れ替わりで辞められた翌春に僕が入ったという。あ、なるほどなるほど。あ、じゃあ石田さんは2年くらいでアイレム辞めちゃった。そうですね、そのひとしきり2ヶ月に1本ペースで2年作ってダーッと辞めた感じですよね。ああ、なるほど、はい、でも石田さん2年間の間にほとんどかっこいいの全部やっちゃってますね。ありがとうございます。最後の人道とトンマとビジランテ以外全部。はい、やばくないですか。とか言ってもう富山さんのプレーそっちのけで、もう僕アイレム大好きなんですいません。あ、 X マルチプレイもそうですもんね。そうですね、はい、あー素晴らしい。とこのゲームはですね、なんか1面が前編後編みたいな感じになってて、で6面が投資で1ステージっていうようなステージ構成になってるんですよね、
さあ、ミスターヘリー、これ開発段階からもうこういう、なんていうんですか、こう任意でこうスクロールしていくような、まあ、いわゆるファンタジーゾーン的なゲームだったんですか、このゲームは。あー、そこはそうですね、元からそこの、なんていうのか、爽快感、これで気持ちいいのができないかってやってたけど、まあこれぐらいだぜみたいな感じですね。なるほど、なるほど。まあ、レベルデザイン的にはこのようにクリスタル、お金、マネー、右上にあるこの数字、これを集めていって、まあ壁を破壊したところにあるアイテムを購入していくというタイプの、ゲームになっていると。アクション要素も強い感じですね。体力制になっていて、まあ被弾は何発かできる形になってますね。ちょっとこのように、インタラクティブな、ちょっと自分で壊して道を作って進んでいくというなんか迷路的なね、まあ、マップデザインにもなっていると。普通にやってますけど、富山さんすごいっすね。めちゃめちゃうまいっすよね。このゲームやっぱ当たり判定がでかいのと、はい、このようにちょっと上下にちょっとあの遊びがあるんですよね。おーおーい、お見事、一応クリア、みんな拍手。ね、うまい人のやつ見るとあの綺麗な画面が見れないっすよね。見えたら負けなんで、見えたら負け、取り返しがつかなくなるんで。なるほど、なるほど。いや、すごい無駄がないっすね。いや、しかしアイレムさんのゲームはもう僕当時中学生だったんですけど、もう毎回僕楽しみで楽しみで、もう R タイプでコラッとやられちゃって、もうまあその前にジッピーレースとか妖獣伝とか地味に好きだったんですよ、ロードランナーとか。もう R タイプでももう行かれちゃうじゃない、コラッとやられちゃって。まあそんな今日は貴重なお話がいくつか入ってるんじゃないかなと思います。おお、食らった。弾幕を上下に動いて避けていく富山さん、素晴らしい。このゲームのあの肝の一つにちっちゃい方のエネルギーがありますよね。はいはい、あの取るとどんどん溜まっていくやつ。あー、なるほど。で、大きい方取ったらクリアされるっていう、うん、あれ多分初めはねバグだったんですよね。おー、マジで。マジやべえ。それで途中で自分で発見して仕様にしようみたいな。あー、バグだった。これは今貴重なお話が聞けた。おおらかですね。まあ、本人も超ゲーム好きだったんで、ええ、その方が面白いからいいかみたいな。あ、なるほど。なるほどね。もう石田さんは、まあ、ゲームミュージックというかあのバンドというかあのコンポーザーミュージシャンとしてずっと活躍なさってて、はい、アイレムに入社したということだったんですが、はい、ゲームの方もやっぱり好きだったんですか。あ、好きでしたね。あ、なるほど。やっぱり、まあ、当時直撃ですもんね、インベーダーとかね、はい、あの辺から全部進化をもう目の当たりに見てきている世代なのかもしれないですけどね、はい、ちなみに志田さんっていろんな音楽ジャンル得意そうに感じたんですが、ドラゴンブリードとか僕聞いた時、はい、このゲームの音楽ってなんていうジャンルなんだろうって分からなかったぐらいだったんですけど、はい、志田さん好きな何ミュージシャンとか影響を受けたアーティストとかっていらっしゃいます。そうですね、当時とは変わってますけど、特にこれを作った頃によく聞いてたのは、はい、ゲーム業界には多いんですけど、やっぱり僕もフュージョン系フュージョンバンドを、自分でやっていまして。なるほど、パッドメセニーとかウェザーリポートっていう割とちょっとコアなところで、はい、あともう一つはこのド派手なサウンドが好きなのは、はい、アートオブノイズってご存知、はい。あ、僕わかんないですね、はい、それが大好きだったんで。いや、でもね、はい、すごい幅広そうだなってちょっと思ったんですよ、はい、あと普通にマイケル・ジャクソン、マドンナ、プリンス、はい、そういうミーハーっぽいのは全部押さえてます、ね、当時のポップスはもう全て聴いていたみたいな感じ。とりあえずそこいら辺を聴くと新しいサウンドが聴けるっていう感覚で。当時のね、はい、なるほどね、さすがですね。全然皆さん石田さんの楽曲をタイトルごとにまた遡って聴いていただけると分かるんですけど、全然ゲームによって音楽が違うんで、僕同じ人が作曲してるって知らなかったですからね、本当にそんな風に思わなかったですからね。今でも言われますけどね、全く違う2曲持っていって、同じ人が作ったんですかって。いまだにそういう風に仕事で言われる時があるということで、素晴らしいですね。なるほど、進んでいく。いや、例えばおっと、ここは一旦後ろに下がって避ける。進んでいく。いや、うまいですね。全く危なげなくて、はい、解説する必要はないですね。はい、2名目、2名目。爆弾は1段階ですね、まだ。そうですね、ショットを1段階のまま、まあ、進んでいくというのがポイントみたいですね。さあ、ここはうまく爆弾を設置してダメージを与えていく。この装備だと敵の攻撃かなり緩いですね、確かに。あ、ランクがやっぱり、ね、おーい、 お見事、2名クリア。ボムだ
だけでしょ。はい、すげえよ。ボムだけ。はい、すごい早いな。しかしクリアするのが。そうですね、こんな当時プランナーが見たら激しいしレベル調査しますね。当時プランナーが見たら大変なことになると。すごいわこれ。でもさ、アイレムさんのゲームって結構辛くし、難易度的に。まあ、それも特徴の一つだったとは思うんですけど、あれなんですか、担当者、プロデューサー、ディレクター、わかんないですけど、ゲームがめちゃめちゃ上手い方なんですか。あー、性格が悪いのかもしれないあるチームがそうしちゃうと、はい、別のチームが、じゃあ俺もって、あー、じゃあ俺もみたいな、ひとひねりしようみたいな。なるほどね。だから割とやられてって畜生って感じで死ぬじゃないですか、はい、結構アイレムのゲームって、はいはい、うわこんなに行くとこないやんって死んでしまうパターン。あー、なるほどなるほど。いや、あそこでね、ニヤッとするんですよ、企画者はね。なるほど、なるほど、なるほど。いや、なんかね、あのロードランナーの終わりの方、4とかね、これ作った人、ほんと意地悪いなと思いながら、俺やってましたけどね。あ、なんかエネルギーねえけど、富山さん大丈夫ですか。大丈夫ですか。えい、あ、抜ける、うまい。さあ、ここは、少年バー、3ステージ目。ここで来たー。来たわ、かわいく。あ、もう分かってるんですね。完璧でしたね、立ち回りがね。さあ、今度は上側へ進んでいく、富山さん。あ、富山さんもね、すごいもう名作のシューティングゲームたくさん作ってる方なんですが、まあ、こうやって上手い人が作るってまた違うんでしょうね。なんかあのゲームの出来に。そうですね。まあ、いい意味でも悪い意味でもいろんな影響があるのかなっていう感じがしないでもないですけれども。やっぱ、あの、ゲーム上手い人が作ってると、うん、最初の3ステージまではお客様として、はい、あの接待するんですけど、はい、それを超えたら、そろそろ本気出していいよね。真のおもてなしが始まる。俺のこだわりを分かるやつだけついてこいって。ついてこいみたいな。3年までは接待してくれるわけですよ。なるほどですね。やっぱアーケードゲームですから、できればお金積み込んでほしいわけです。あ、なので難易度を上げる代わりにちょっとこれ本当の俺の真のクオリティを見せてやるっていう風に作る。なるほどですね。こんなとこがなんか流行ってた時代でしたね。あの浜田さんが作ったメタルスラッグはその辺のカーブが非常に僕はちょうどいい感じかなと思ったんですよ。1とか2とか徐々に上がっていくみたいな感じで。そのあれはプランナーのミーハーさんと、はい、今で言うあの九条さんですが、はい、お二人のダブルタッグで始まったカーブでして、あのお二人のノウハウがぎゅっと詰まった結果ああいう。なるほどね。まあ、アイレムの場合によっては極端ですからね。いきなりそうですね。いきなり極端ですからね。だからもう、スカイテイダー戦争と、はい、アンダーカバーコックスが1個になってるのがメタルスラッグワンだと思ってもらえれば。なるほど。素晴らしいお話、エピソードは貴重ですね。ありがとうございます。さあ、富山さん、そんなこと言ってるうちに、体力がマックスまで回復。買い物するゲームなのに全く何も買わずに先進む。さあ、中ボス戦。もう何の危なげもなく、もう出落ち系みたいですよね。なんかね、出て死んじゃうみたいな。これがランク調整の妙技だと。いや、すごいよ。確かに。いや、絶対これ想定してないですよね。いや、想定してないですよね、マジで。本当に、ね、見せてあげて。ちなみに、石田さん、これ家庭用 PC エンジン版の移植が出てるんですけど、はい、その辺の楽曲は石田さんが携わってたりするんですか。ああ、移植も全て私がやりましたね。そうなんですか、はい、なるほど。それを聞いて、もう全部ですか、あの最後の任道とかも。あ、担当したやつ、あのファミコンのイメージファイトだけ外注でしたね。あ、ファミコンのイメージファイト以外は全て。はい。あ、だから出来がいいんですね。そういう謎が一個一個解けていくというね。いや、僕イメージファイト、まあ、ミスターヘリなのにイメージファイトの話しちゃってもう嬉しくなってあのゲーム本当にかっこよくて、もうめっちゃめっちゃ大好きですよ。もう基板2枚買っちゃうみたいな、保存用とみたいな感じで。大好き。音楽も最高に、もう4面とかかっこよくてもうしびれちゃいましたね、はい、ありがとうございます。3面もかっこいいですよ。全部かっこいいですね。まあやっても全然飽きない。飽きないですね。デザインもかっこいいですし。さあ、ボス戦だ。これはちょっと難しいんじゃないですか。ゲームストのキスにしか知らないよ。ゲームストのゲーム作った人たちがキスにしか知らない。これボムの使い方がポイントなんだね。そうですね。ザコを追いなす、ザコを追いなす。ジャンプしてきたところにミサイルが置いてある。ジャンプしてと、おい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 、やっぱりあのレベルだとこんなに簡単にやっつけるんだ。すごいですね。3ステージ目クリア。すごい、お見事。このゲームはそういう意味ではタイマーランクというより もう装備によってランクが決まってるっていうゲームみたいですね。ではね、
ならもう買わねえよと。はい、割とこのゲームは壁に当たっても死なないし、はいはい、結構死なないです。この歯車だけですね、最初になんとなく死んでしまうのは。あー、なるほど、うん、この歯車は死んでしまうポイントになっていると、はい、っていう感じでやられて死ぬパターンですね。それにしてもすごいドット絵だな、今見ても。これそう、音楽も素晴らしいんですけど、アイテムさんのゲームで絵がすげえこだわりあるような感じなんですね。これはもう、あの、描いてる人で俺体の心配しちゃうんですけど皆さん元気でしたか、描いてる時。まあみんなね、あの、精神的には分かんないですけど体は元気でしたね。体は元気、はいはい、体は元気。いや、もう本当にドット絵がすごいゲームが多いですよ、はい。ちょっとエンジニアテーブルですと、ちょっとグラフィックの表現にあるちょっとだけ避けた決まったと。ああ、はいはい。パレットの数とかが表現しやすいので。なるほど。で、グラフィックチームが何チームかあってか、みんなそれぞれ自分のカラーを出せてた方だと思います。なるほどですね。ラインって結構そういう意味ではいくつかやっぱりこれだけ2ヶ月に1回ゲーム出してるようなメーカーだからあったってことなんですね。僕は大阪本社にいたんですけども、はい、ワーケードチームは1ラインが2つと、はい、0.5 ラインが 1から2ライン。 0.5 ライン、だからメインが1人だけ準備してて、なるほど、後でサブが合流する、合流するみたいな。あ、なるほど。そのローテーションでやっていたと。年間 3,4 本で1年間ぐらい作ってるんですね。あー、なるほどですね。だからまあ周期的にはまあ半年に1本とか、はい、早ければ3ヶ月に1本みたいな感じで出してる、はい、なるほどですね。確かにアイエムさんのゲームのリリースの、なんていうんですかね、まあ、当時だからね、まあ、今とは全然違う時代ですけど、かなり多かったような印象があったんです。やっぱ RW 以降ですね。多分ジャンルも多岐にわたってますもんね。最初シューティングで、あの、人気を得たから、じゃあそのもっとパズルもアクションもいろいろやっていこうっていう風にこう増えていったのがあの時代だと思います。なるほどですね。まあね、あの、しかも、あの、毎回楽しみだったな、ゲームフェスの記事見てね、ギャロックやってみてーって言ってね、キングマンやりてーって言ってね、はい、ありがとうございます。あ、まあそんなように大ヒットゲームを多数作ってきた両者、浜田さんと石田さんというね。さあ、富山さん、ここは中ボス戦、4面だぞ。残りステージは3つ、はい、さあ、あっという間に撃破。あ、サンダーブラスターね、あれもやね、よかったよね。いや、いい名作でしたよね。ね、最後の2度最初やった時はこんなに難しいゲームあんのかよってぐらい難しかったです。あ、そうですね。IM のゲームの中でも比較者が運でしかクリアできないかもしれない要素を含んでるのが最後の2度ぐらいですね。あ、なるほどね。あそこの斜面はたまたま出たアルゴリズムが悪かったら本人でもクリアできないっていう、あの、落下するシーンが有名ですよね。そうですね。すっげえ難しいですね、あれね。あ、何度も何度も我々は、アイデムさんのゲームにね、もう心ぽっきり折られやってきたんだけど辛口が多かったですね。辛口が多かったね、はい。まあ、それでも大好きだった一回でね、まあ、ここでナマズを取るんですね、珍しいね。そうですね。さあ、移動してくるザコ、しっかり見極めてからショットで破壊。あ、いや、ボムか、ボムで破壊していく。あ、ここうまいですね。やっぱポイントはボムだなってな。うまいわマジか、富山さん、うまい。すごいな。やっぱりこの辺のミスターヘリはこのインスクロールでこうじりじり自分で戦略的に進んでいくところがやっぱ他のアイテムのシューティングとちょっと違うところなのかなと。そうですね。ここも左右のタコをいなして前に進んでいくと、全く危なげない後半戦。さあ、ボスの部屋へ移動。さあ、ボスセットだ。さあ、まずいドット絵から、あ、跳ね返ってくるじゃないですか。振り向かないよ、振り向かない、すごいすごい、あはははって、あっという間じゃないか、嫁クリアを見ようと。そんなに簡単やったっけこれ。いやいや、このゲームこんな簡単でしたっけ。これ後ろに下がっちゃうと、そうですよね、変わっちゃう、振り向いちゃうんで。さあ、ごめんだ。この辺からはちょっとね、おもてなしが終わるはずなんです。おもてなしがもういいでしょう。大人のおもてなしが始まるわけですね。そうそう、皆さんにびっくりするお話をしたいんですけど、そう、石田さんってアイレムに入る前にすごい有名な曲作曲してるんですよね。いや、有名ではないです。あの、野沢直子さんの、はい、バンドの楽曲を。そうです、野沢直子バンドの初代ギタリストが私です。おお、かっけー。
パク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 、大和田パク。あれはね、うん、あのムーンパトロール作った人が作ったんです。あ、そうなんですか。ムーンパトロールと野沢直子の微妙な関係。ジッピーレース、ムーンパトロール、パク、大和田パクは同じ作曲です。なんだアイレム、働きすぎですね。なんかその元アイレムの人が、はい、その野沢直子バンドのベースだったんです。ベース、その人がアイレムにいた時に作ったのがジッピーとか、なるほど、ムーンパトとかそういうやつだったんで。じゃあ野沢直子さんって、はい、あんな歌ってましたけど、右にいる人が上手にミスターヘリで左がムーンパトロとか知らないんですよね。そうです。すごい。これはすごい話だ。まあ、80年代からね、生きてるおっさんでね、今日配信見てるからね、あの、分かるとは思うんですけども、まあ、若い人置いてけぼりでごめんなさいということで、ごめんどっちと思っております。さあ、ここもレンジバリア。そうですね、このバリアの伸びるのを逃すと、これも死ぬポイントですよね。あ、なるほど、一発死のポイントになっている、はい。さあ、ここは下に降りて金を回収。おお、すごい、今危なかった。おお、おお、あ、そこから出てきてるのね。なるほど、なるほど。おお、いけた、いけた。資格をついた。素晴らしい。ちょっと抑える低ランクプレートになっておりますけれども、まあ、皆さんこの装備何で富山さんが進んでいるのか、後でアーカイブでチェックしていただければ、ワンコインクリアが近づくかもしれないということでね、注目していただきたい。さあ、出てくる中ボス。すごいテクニックがあるんだけど、パワーアップしてないから、いかんせん絵が地味。まあ地味ですね。はい、まあまあまあ、でも昔のゲームですからね、その辺はね。おお、はい、お見事。あっという間、柔らけー。まあ中ボスはどれもね、意外と簡単。そうね、そうですね。この装備でやれば簡単ってことですね。はい、こういうなんかあの暗転する処理とかもかっこいいですよね。すごい技術力ですよね。さあ、下へ下へ下がっていく。今だったらね、命令一発でできることは当時はそうじゃないですからね。プログラム技術で全てソフトでやっていると。さあ、ここもザコ追い出していく。おぶれおぶれおぶれ、画面の見えないところから敵に刺されるというね、非常にこの辺の調整がシビア。ショットを使って下に爆弾、下へ下へと進んでいく。出会い頭注意。うまい、うまい、危ない、危ない、よい、あー、そうやね。ここで下に落ちるボムが生きるんですか。そうですね、下に落ちるボムがここで生きるということですね。さあ、ここは慎重に慎重を重ねて下側へ進んでいくか。だって、パンチスクロールがこんなに画面の下に入るんだから全部できないじゃん。おー、危ない、危ない。よしよしよし、いいぞ。さあ、ここも慎重に。さあ、最後の1匹ボムを落としてダメージを与える。おお、素晴らしい。さあ、ここで取らないようにそう、取っちゃうとランクが上がっちゃうんで、で買い物拒否。さあ、上ショット、上ショット、上ショット。これあっという間じゃないの、これ。出落ち系。あ、危ない危ない。下には火柱、しっかり避けていく。おい、ごめん、クリア、ありがとう。簡単じゃないか、全く簡単そうに見える。こんなんだっけって、なんかこれ見てるとミスターヘリ簡単なゲームに思えてくるよね。そんなはずないな。さあ、最終ステージ6面早いな。いやー、もう今日はすごい貴重な話がいろいろ聞きましたね。アイレムさんとね、なかなかこうあんまりメディア露出しなかったですよね。そうですね、まあ、特に大阪ですのでね。はあ、東京じゃないので。そっかそっかそっか。で、ちょっとあの一時期メディアとあの会社が揉めてる時期も、あら、ゲーメストと、ありましたね。あれは なんで揉めてんだと、ね、開発も思ってましたけど、宣伝しようよみたいな感じ、ね。いやいや、あの、まあ、残念な時期もありましたね。ありましたね。あ、その詳しくはググっていただいて調べていただければいいんですけど、まあ、これからは。おお、危ねえ危ねえ、えぐかったな今の。いや、ちょっとすごいな。さあ、ここ硬い砲台を遠目の前から打っていく。取った、さあ、肩ついに肩ぞ。もういいのかな、もういいのかな、最後だから、うん、ついに買い物。
今まで節約、極貧節約生活をしてきた富山雄一、お金ならいくらでもあるぞ、金ならあるぞ、本当だここで爆買いしていく感じ。いやらしい。さあ、中型機破壊。おお、爆買いですね。おお、買ってきましょう、富山さん。金に糸目はつけない。スタバで引っ叩く勢いでやっていきましょう。取るのか取るのか取るのか、それはいらないみたいな。いや本当に完全に攻略されてますね。完全に攻略されてますね、はい、開発者的にこういう攻略されてる映像って見ると嬉しいものなんですか、どうなんですか。嬉しいときと、はい、想定外のことで簡単にクリアされると、あもう激しいもの、そうね、なんか例えば変な裏技とかバグとか分かんないですけど、なんかタイムセルまで稼がれると、なるほど、いやそんなことより先に行ってくださいよって、あなるほど、物によるっていう。でも今日のこのプレイはみんな嬉しいと思います。なるほどですね。さあレーザーがヒットした、体力ゲージが減っている、富山さん頑張って。さあ透明を前から打っていく。まあこういうねちまちましたゲームなかなか今ないんでね、非常に僕も好きなタイプのゲーム、ミスターフリットになっております。誘導完璧。また楽曲がねかっこいいんだよねみたいでね。まあでも当時のデビュー作、はい、そうですね、日田さんがゲームミュージックのコンポーザーとして華々しくデビューしたのがこのミスターヘリとなっております。今でも DJ クラブでミスヘリの曲かけたりしてるんですよね。そうですね、あんまり大っぴらに言うとね、いろいろあるんですけど、あ、いろいろそうですね、いろいろある。なるほどですね。とりあえずはまあ元のやつは使わないで自分なりにやってますね。なるほどですね、はい、元のやつを使わずにね。はい、石田さんの音楽制作の会社が、ハイトラックス、こちら、ググっていただいて石田さんの活動はねチェックしていただければ、直近ですと来週東京ゲームショーがありまして、あで僕が副業でゲーム専門学校の先生をやってるんですが、あそうなんですか。そこで2作品 VR ゲームの展示があるんですね、はいはい、あ VR ゲームで、そこに特別音楽講師として石田さん来ていただいて、はい、素晴らしい、はい、事実上の楽曲提供をいただいております。へーすごい。東京ゲームショーでちょっと TCA っていうところを探していってもらうと、あはいわかりました、はい、だから皆さんちょっと TCA、はい、注目してください。いやでも今の若いやつね、メタルスラグ作った人とかね、ミスターより作った人に教わってんのに分かんないんでしょうね。お前すごいぞだぞ、うん、この野郎って言ってたんですけどね。なんか留学生の子が分かりますね。あ逆に、はい、アジアとかロシアとかの子がメタルスラグって言うと目の色変わります、ね、あ本当ですか、はい、それ嬉しいですね。嬉しいですね。日本人のやつモンスターハンターしかやってねえからな。ちゃんとゲームやってこいよと言ってやりたいところですが、まあしょうがないです。さあ避ける避ける。最終ステージは前半後半の区切りがないという形になっております。残り1ステージ、富山雄一行けるのか。おぶれ、よし避ける、行けるのか。おーおーおーすげえ。ミスヘリのこの難しさはここ壁で押されてるんでしょ。だってそうですね。おぶれ、あそこで金に目がくらむと死んでしまう。そうかそうか。やらしいやらしいですね。アイテムの配置がいい感じです。さあ富山さんが珍しく今物を買いましたね。さあここも移動してくる壁我慢していく。まあそうなんですよね、メタルスラッグとかリーグマンとかあの辺のタイトルは海外でもね売れてるんで、結構知ってる方海外でもいらっしゃるのかもしれませんね。小さい時に、デパートでやったよとかね。おおいった、うまい。さあここも慎重に、おっと勝った、爆買いしていく最終ステージ。めっちゃむずいやん。さすがにここはちょっと見応えある。すごいよ。危険がいやらしいですよね。まあ、でも当たった時点ではまあダメージを受けないってことなんでね。このように押していけば。触っちゃダメだけど、多分押しつぶされたら死にます。押しつぶされると挟まれると死んじゃいます、ね。そうですね。画面の端で押しつぶされると死んじゃうので、そこは注意してね。あの当時のアイテムのいやらしさが出てますね。あーでもね、ゲームって言っちゃえば危ない。危ない。バニアまで行くともうやばいっすね。言っちゃえばゲームは難しい方が面白いですからね。さあ上に行ってくる、打ち込んで。当時は本当に耐久力上げただけとかっていう感じの仕方も、うちのメーカーも一部いらっしゃって、はい、そういうのだけはやめようと。ああなるほど、ちゃんとこだわって難しくしよう。なるほどね、やっぱりアイレムさんならではの射精が、そこであるんですね。さあハッチが開いた、外へ出る、オブレ避ける、誘導ミサイルが
ついている感じ。さあこっからまたいやらしいのが上がってくるんやね。これ土の中からいろいろ、土の中からいろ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 あるぞ。誤解みたいなやつがね、今ね、今のやつですよ。でもやっぱこの装備だと柔らかいな、あいつ。ああ、そうですね。敵の耐久力、あと弾の速度が露骨にやっぱり違いますよね。さあここは慎重に右へ右へとじっくり進んでいくタイプ。まあね、ヘリでも月ぐらい飛べるんですよ。大丈夫ですいつの間に宇宙に行ったよ ねえ、プロペラありゃどこでも飛べるんだとそうだったんですね。文字通り大冒険この辺がぶっ飛んでるところもまたいい細けいことはいいんだよとこれ脱出すると体のあんな全部が可能ってことですか。なるほどね。もう一本ずつあの目の前の敵を処理してから先を進む感じのパターンだと思いますね。おっと、買い物してくれ。何を買い物してんのかあんま分からないけど危ない危ない、囲まれた。非常にこのゲームは囲まれるシチュエーションが多いんですけど、囲まれないように最小限で動いてるのが分かるかなと思いますね。やってみるとね、非常にその辺分かると思うんですけど。おーまい、はい、さあ上が処理うまい。パンダさんの弾の誘導が本当素晴らしいですね。やっぱさすがですね。変に避けちゃうともう画面中弾になって取り返しがつかないのを分かってるんですよね。富山さんやっぱゲームうまいからあれだな。富山さんのゲーム難しいなと思ったけど、あの早急とか魔法大作戦とかこれはうまいからしょうがないですねそうなりますか。さあボスだ。復活する目玉のやつ。何それ。この下のやつは、はい、やっつけてもやっつけても復活する生まれてくる、はい、やつですね。やらしい。さあ右上で受けて、ここは右、あ、ここが重要ですね。安全地帯というか。安全地帯だけど、さあ本当に安全なのかな。でダメージ与えられる時になったらこのように移動していくと。おりゃちょっとに制限がある、距離に制限があるため難しい。さあ逃げろ。はい、もう完全に敵が富山さんの術中にはめられてますねこれね、はい、さあ行くよ。プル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 、おりゃ死ね。バババババちょっと撃ったら、あぶれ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 。何気にこのボスの上とこから出ても一発の弾がいやらしいですね。ああそうですね、はい、避けにくいよ、ね、あれね。そうですね、狙ってたか狙ってないんだか非常に避けづらそうな弾。おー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 、まあ、あの緑の弾はでも撃てば消せるんですよね。ああ操作可能ということですね、はい、さあ撃ちにビヨーン。この細かい弾幕をこの足の遅いミサイルで避けていく。なるほどね。おい逃げよう。怖いですよじっくりじっくりじりじり行きましょう。じっくり行きましょう。じっくりまだ時間は1分以上ある。さあノーミスか、素晴らしいですね。しかもこの装備で、あーあー本当引っかかった。やばい、あったいダメージ。このゲームってちなみに死ぬとかなり復活が厳しいゲームなんでね、なんとか行きたい、なんとか行きたい、なんとか行きたい。あとミサイル一発で死ぬでしょ。そうですね、あと一発ミサイル食らったらやばい、おそらく死んでるんですよ。あーあっ、さすがです。富山雄一ミスターフェリーワンコインクリア、みんな拍手。ノーミス、すげー。まあ多分2周クリアを目指してるんですよね富山さん。やっぱこれで終わり、これで終わりです。いやでもすごかった、素晴らしいです。いやなんとか危ない時ちょいちょいありましたよ、はい、ギリギリ あのすぐ手前でショットで消したりとか。いやすごかったですよ、まあ、海外でもね懐かしいな。生で見たの初めて、うん、そうですね。さっき浜田さんとお話しさせていただいた時、俺投資でクリアした人見たことないって浜田さん言ってた。本当ですよだって会社に決まってもみんなクリアできないんだもん。ああなるほどね。そうか、さあ感動のエンディングとなっておりますけれども、正面に飛んでいくんだな。さあこれはあれですね、エンディングですね。ありがとうございます。87で、いやもう富山さんこれ名前でバレてますよリハーサルクリアでもリハーサルより超えましたね。リハーサルより点数超えて、素晴らしい。なるほどね。
いいもん見た。でもコンティニュー、これコンティニューするとどこから始まるのか。富山さん、一言メッセージいただいて、あ、皆さん富山さんクリアしたんで拍手、はい、おめでとうございます。素晴らしい。ありがとうございます。いや生配信緊張しましたね、こう。はい、いやまあちょっとクリア重視で突っ走ってクリアしたんで、こう最後ちょっとこのライフも減ってビビりましたけど、なんとかクリアできてよかったですね。まあミスターリコ30周年ということで、ちょっと頑張ってクリアできるようにリハビリしましたんで、こうこの僕も面白いゲームだと思ってますんで、ミスターヘリゼが少しでも増えるといいなと思ってますんで、皆さんよろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ富山雄一に大きな拍手。いや本日は元アイレムの石田さん、浜野さん、このチャンスに言わせてください。素晴らしいゲームをたくさん作っていただき、誠にありがとうございました。ありがとうございます。これからのご活躍もご期待しております。ということでね、ありがとうございます。いや今日は素晴らしい、貴重な、お話聞かせてくれたお二人にも大きな拍手を。ありがとうございました。どうもありがとうございました。いや富山さん、何の危なげもなく見えました。まあ、ちょっと危ない部分もありましたけどね、そこはさすが、ゲーム大好き富山雄一、お見事クリアということでね、富山さんが作った、かつて作った魔法大作戦がね、M2 さんからプレイステーション4で、秋かな冬かな、リリースされるんでね、富山さんの作ったゲームも、今後移植楽しんでいただければなと思っております。そして浜野さんが作ったガンホーキの配信が来週の、9月20日ですね。 あるんだあるんですよ。あるんですね。たまたまあるんですよ。、はい、こちらもね、アイレムゲームまだ続くんで、楽しみにしていただければなと思っております。はい、というわけで秋のシューティング祭り2017富山雄一 VS ミスターヘリの大冒険、富山雄一勝利、以上終了。ありがとうございました。